はい、こんにちは。iPhone X 自然故障、電源が入らない、基板処理始めます。まず分解しますね。こうしようか。自然ということは水没でも衝撃落としてなったわけでもなく、例えば寝て朝起きたらなってたとか、あとは何か使ってる時にパンって落ちてそれからとか、すごく多いですね、最近は。最近はっていうかずっとですけど、機種が iPhone X に変わってきたっていうだけですね。はい、じゃあまず電流を測ってみましょう。つないで、はい、フルショートっていって保護が働くぐらい大きな電流が出てるということですね。予測します。これもコンデンサー一つで治ります。そうでしょ師匠。多分コンデンサーで治ります、ね、VDD メイン。だいたい今の電流ですぐ治るなっていうのはだいたい予測がつくんですけど、だいたいああやって保護が働くぐらいピーピーってなるショートの場合は、ほとんど VDD メインなんで、ただめんどくさいのが基板を分離しないといけないっていう、それぐらいですかね。ねでもそれ取らんでも大丈夫。スポンジ取っとかないと加熱した時に溶けてネチャネチャで全部くっついちゃうので、10と 10S は加熱の台が使い回しできないので交換が必要ですね。10S と 10SMAX は使えるみたいなんですけど、一緒じゃないよ。一緒じゃない。加熱の台は一緒じゃないか。多分これかな。そうですね。XSMMAX ですね。ということはこの加熱の台が10シリーズ今あるだけでも3つ必要ですね。10、10S、10SMAX。でまたテープを切って、
加熱待ちです。でその間に回路図10のやつに変えておいて VDD メインがどこら辺にあるのか軽く見ておきましょうか。赤くなっているところが全部つながっている可能性がある。今これを取ってる理由は後でもう一回くっつけるんですけど、これがデコボコして平らにくっつかなくなる原因なんですね。あと、隠れてて下が見えないっていうのもありますけど、どっちの原因なのかこれから調べるので、上の基板か下の基板か。クールダウン中です。这种情况大部分都是下层。下は大丈夫かな。下は大丈夫ですね。はい、で下はもう使いませんので上だけです。はい、同じく、はい、上の基板だけでもショートしているので、今はこうやって便利な方法があるんで見えない。はい、出ましたね。このコンデンサーのショートですね。写真撮って自分の携帯。見た目だけでも分かったりするんですけどね、一個ずつ見てる時間はもったいないですね。
ちょっと変色してるの分かります？電源 IC と電源 IC の外回りのやつですね。焼けちゃってますね。もう見た目だけでも分かります。隣がピッカピカなのにここだけ茶色くなっちゃってます。でガンで加熱をしてアンダーフィルをちょっと取ってでコンデンサーを外します。はい、取れましたね。くっつけるのを後にして先にこれでパネルつけて電源入るか確認しよう。でショートはもうならないですね。あ、くっつける？これ使さっきの 10S より全然早いね。今12分。1日に30件これがあったらいいね。こういったショート系、大きな電流が出る系は簡単です。簡単なことが多いです。熱を持つので。ね、つける前にちょっと見て。こういうところは接触されない可能性があるので、ちょっと磨く、取る、掃除するって感じですかね。外はグラウンドなんで、まあいいっちゃいいんですけど、中はちょっとちゃんとした方がいいですね。OK。
でちょっとちゃんとできてるか確認をしますね。で取り外してクールダウンです。でこのエアダスターは特に意味はなく温度を下げる目的だけですね。で今回の場所が電源 IC のどれこれごめんなさい、ちょっともうテストするみたいです。で今電源ボタンを押しました。電源入りました。はい、これもデータ復旧完了ですね。はい、これも見せられません。